どうも、ご苦労様でございます。今日はやはり、2つ3つの大きな問題というか、大きな総裁というふうに思います。とりあえず政局とあんまり関係ないところから、拉致のですね、北朝鮮との話し合いで報道されているような状況でもありますし、総理も昨日緊急の会見をして、相当今回は、ある意味では、その成果が出てくるんではないかという非常に大きな期待が高まっているわけであります。ただ、過去の例からいくとですね、どのようなことである意味ではまた侍返しがですね始まるかどうか分かりませんので、軽々なことは言えないかもしれませんが、私としてはやはり、まさにその力ではない外交というですね、今安倍政権によっても必要なですね、外交力でこういった問題を解決していこうという姿勢については私はただ評価ができるんじゃないかなというふうに思っています。いずれにしても力、目には目をといいますか、歯には歯をというようなやっぱり流れではないということでですね、高くこの昨日あたりからの動きは私はいい方向に来ているんじゃないかなというふうに思っています。これは一つ目です。二つ目は、衝撃的にですね、維新が分党ということになったわけであります。で、当然これをきっかけに政界が再編に向かってですね、動き出すかどうか、ということが国民的関心事ではないかなというふうに思っているわけですが、私はやはり一強多弱の現在の状況をですね、変えていくためにはやはりむしろこの状況をですね、なんとかバネとして再編に向けてある意味では動いていかなくてはいけないんじゃないかなと逆にそういうふうに思っています。で、じゃあ具体的にどうなっていくのかということになるわけでありますが、ここのところはですね、昨日突然申し上げたようにやはりある意味で少し様子を見ないといけないということかもしれませんが、ポイントはやはり、橋本さんと石原さんの勢力がですね、どういうふうな形で分かれるかというのが一つ。もう一つはやはり野党第一党である民主党がですね、今回の動きによって、党内のですね、流れが、変わるのか変わらないのかということがポイントになってくるというふうに思っています。で、結論から言えば私はですね、かねてのよりの持論でありましたけども、一強多弱の状況を変えていく、国民の期待に応えるためにはまさに野党が連携をしてですね、ことに当たっていく必要があるということで、かねてより真珠の森という構想ということを言っとったんですが、私はリベラル連合という考え方でですね、ある意味では再編が始まっていけば非常にいいんではないかなというふうに思っています。で、ポイントはですね、2つあると思うんですが、リベラル連合にですね、連合リベラルというんですが、それは名称はどうでもいいんですけども、動きとしてはですね、一つはやはり今回の外交、安全保障、防衛というものに対するですね、考え方、具体的に言うならば、集団的自衛権をですね、憲法解釈でいくのか、それとも、改憲といいますか、憲法を変えて国民の皆さんの裁定を仰ぐという流れに行くのか、これはやっぱりある意味ではリベラル連合のですね、
一つの大きなポイントになってくるというふうに私は思っています。2つ目はですね、やはり何といっても人口減少社会だと思います。したがってこの人口減少社会をどういうふうに日本は乗り切っていくのか、それをどう受け止めていくのかということを含めてですね、まあリベラル連合のポイントは今申し上げたような2つ、安全保障の問題と人口減少社会の問題、この2つをですね、私はテーマにリベラル連合の、まあ、呼びかけをですね、やはりこれは野党第一党である民主党が私はやるべきだというふうに思ってます。でそこで、どういう形でその、まあ、もちろんそれ以外にですね、今2つの、施策のポイントを申し上げましたけども、それ以外のことはもちろんあってもいいわけですけども、そういう中で各党はどういう動きをしていくかというところでですね、再編の動きというのか、が始まっていくということが、やはりある意味では国民の期待に応える形になっていくんじゃないのかなというふうに思っています。小沢代表がどのようにお考えになるのか、これは私は分かりませんけれども、少なくとも我々はですね、そういうことで呼びかけがあり、そういうことで協議をしようということであればですね、前向きに私は乗っていくべきではないかなと、現段階ではそういうふうに考えております。結論から言えば、いろいろ申し上げましたけれども、この今回の動きをただ維新の中の問題ですねということではなくてですね、やはり一強多弱の状況を打破する一つのきっかけとしてですね、私は動いていってもらいたいし、国民の皆さんも外に期待をされている部分があるんじゃないのかなと、こんなふうに思っております。あとは今国会のですね、会期末を見て本当にあと残り少なくなってきましたけども、延長があるのかないのか、仮にあるとすればですね、何をもって延長をしていくのかということも非常に大きな最終盤のポイントになってくるんじゃないかなと思っています。とりあえず私の方からは以上です。先ほど民主党のお話をされました、はい、でその前提では、リベラル連合、あるべきというお話をされました、当然ながら民主党の中にはそういうリベラルではない人たちがいらっしゃいます。先ほどお伺いすると、では民主党は どういう形でですね、整理されればいいのかという、構想じゃないですか、希望というかですね、そういうものはそれはやはり他党のことでもありますしね、民主党さんの中でどういうような形に議論が始まっているのかというところを見守る必要があると思いますが、私が申し上げたかったのは、要するに野党第一党というのはそういういわゆる重要な使命があるんだということが申し上げたかったんですね。であとは民主党の中できちっとですね、その辺を制御されるなり、どういう形か私も分かりませんけどね、やられた上でですね、そういう呼びかけがあるということがあってしかるべきではないかなということを申し上げたと思います。ここ他党の中の党内事情については私がコメントする話ではないというように思います。民主党の関連なんですけれども、はい、先ほどの幹事長の
言葉だと、その民主党の党内の流れが変わるかどうかということをおっしゃったんですけど、はい、でその生活の方から見て、今の民主党がそういったその再編、野党再編にやはり今の体制が消極的だというふうに感じるんですか？そういうことではなくて、今の民主党がその再編に積極的か消極的かというそういうことではなくて、野党第一党というにはですね、野党第一党にはそういう責任があるんじゃないでしょうかと。まあ要は国民の皆さんはその与党対野党ということを当然想定されるわけですから、そうするとその野党の中で第一党であるですね、これはやっぱりそういう責務があるんじゃないですかということは申し上げたいなと思いまして、今のリストさんがどうのこうのとかそういう事件の話ではありません。夏の方なんですけれども、はい、後におっしゃったように、まあ、その過去の連盟とチャル大外資、今回その、まあ、ちょうど再調査っていうのは一つ成果かもしれませんが、はい、その本当にそれちゃんと実行されたことで、自己責任担保が、まあ、非常にこう考えないのがあると思うんですけれども、はい、政府に対してはどういったその交渉なりですね、まあ、見解をしていくことをこう求めたいと思います。まあそれは進展の状況に応じたやっぱりその今規制緩和っていうんですか、制裁緩和っていうんですか、ということをですね、まあ、まあまさに外交ですから、そこのところをやはり丁寧に、しかも、まあ、ある意味では力強くですねやっていただかなきゃなというふうに思ってますね。まあ、過去の例を反省をやっぱりするっていうことは大事だと思うんですよ。まあ、相手にっていうか北朝鮮につけ込まれないようなことを考えていくというのはまず大前提じゃないですかね、外交ということですから、ただまあ相当やはり、北朝鮮としても、まあ、相当国内的にもですね大きな問題を抱えて、やはり、ある意味では日本に対してまあボールを投げてきたという言い方が当たってるかわかりませんが、そのサインを送ってきたということは間違いないと思うんですよね。従ってこのシグナルをですね、読み誤らないように、また見逃すことのないように、着実に生かしてもらいたい、まあ、いうことだと思いますね。毎日のミスターです。先ほどおっしゃったリベラル連合なんですけど、はい、これすみません確認なんですけど、維新と優位がくっついてそこに民主がどう絡むかっていう状況に今なってるんですけど、はい、その動き全体のことを指してるんですか？いや、まあ、その全ての野党全ての話として、要するにその一党多弱の状況を打破するということが大前提ですから、個々の政党がどことどういうふうにということではなくって、むしろ野党全体として共通のテーマを、まあ、民主党が野党第一党ですから責任があるわけですから出して、そして全ての政党に呼びかけて、ここはやはりみんなで考えましょうねということをやってもらいたいというのが私の信念なんですけどね。でもしそうなればさっき言った人口の問題とか安全保障の問題とかいうようなところがキーになるんじゃないのかな、もちろんそれ以外にあるかもしれない、ね、だから、それは、今の維新と優位と民主の一部がとかそういう話じゃなくて、野党全体としてそういうふうな動きを、私は国民は期待をしていると思うんですよね。国民の皆さんは、その優位と野党維新がどうなるかとか何対何になるとかっていうことじゃなくて、強力な
与党に対して野党がどうきちっと、まあ、まとまってですね、いけるのか、ということを私はまあ言いたいわけですけどね。質問の趣旨としては、はい、端的に言うと維新の会がリベラル連合に入るというのはなんかものすごく違和感が。ああそうですか。うん、まあそれは維新さんが仮にそういうのになれば維新さんのお考えになることかもしれませんね。こ、うん、んなことはうちは全然関係ないよっていうふうにおっしゃるかもしれません。わかりませんよそれは。でもまずこういう状況だから野党第一党である民主党がそういうお呼びかけをされたらどうですかと、また会ってしかるべきではないかなっていうのは私の考えだと、こういうことです、個々の政党がどう判断するか、どう動くか、どうするかっていうのはまた全然違う事件なんですけどね。率直にお伺いしたんですけども、はい、その例えば代表である民主の代表で、はい、の早田さん、はい、幹事長長い付き合いだと思うんですけどそういうことができる、その馬力のある政治家評価なのか、ちょっと違う評価なのか、それは非常に答えにくい質問ですけれども、やはり、現在、野党第一党の代表は楓田さんなんで、それはもちろん楓田さんにしっかりしていただきたいという、まあ、思いがありますからね。それ以上踏み込んでのことは、それはあくまでも民主党内のご事情だということですから、今こういう状況は国民の皆さんから見れば、その安全保障一つとってもね、いろんな動きを見ても景気対策もそうなんですけども、それから将来の人口問題なんかも見ても、例えば弱い立場の人に対するその目配りなんかを見ても、本当に野党しっかりしてもらいたいと、もうある意味ではその頂点に来てると思うんですよね。ここでまあ野党が動かなければ、また動けなければ本当に大きく国民の期待を裏切ることになってしまうんじゃないかな、まあ、ここを私は危惧する。